京セラドーム大阪には大観衆が詰めかけています。パシフィックリーグ公式戦オリックスバファローズ対北海道日本ハムファイターズの17回戦でファイターズマウンドに上がるのは先発のマルティネス。さあバファローズ打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。大石打席に入ります。昨日のゲームで驚くような活躍を見せました。いやー当たりに当たってましたよね。 2,3 試合分打った感じですよね。さあこの調子を維持していけるか。相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。ファウルになります。アウトコースファウル、ノーボール2ストライクです。大きく外れました。打ちました。セカンド取る。アウト、ワンアウト。バッターは注目のルーキー新井。現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン。まずはワンアウトを取っています。先発ピッチャーマルティネス、そしてキャッチャーは黒羽。このバッテリーをバファローズ打線がどう攻略していくか。打ちました。取った。一塁へ送ります。これで40試合連続安打。ワンアウトランナー一塁となりました。バッターはデイビス。現在のホームラン数はリーグ3位となっています。ヒットでランナーを一塁に置いています。さて好調バファローズはここまで連勝を伸ばして走ってきた。キャッチャー二塁送球する。タッチアウト。盗塁失敗。仕掛けていったんですがスチール成功とはなりませんでした。いやーこれは残念でしたね。赤星さん、今の盗塁どうだったんでしょう。まあ勝負に行っての失敗ですからしょうがないでしょうね。なるほど、そうですか。打った。このフライはヒットになりそうだ。ヒットになった。一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。ランナー出ました。オリックスバファローズです。ツーアウトランナー二塁。見送ってまずはストライクです。カットボール見送ってボールです。バッターボックスの小栗、今シーズン得点圏での打率は5割3分9厘となっています。素晴らしい数字ですね。打ちました。阿部一塁へ。一塁アウトで3アウトチェンジです。これが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。先制のチャンスがあったバファローズですがそのチャンスを生かせませんでした。2回裏に入ります。バファローズの攻撃。バッターは注目のルーキー栗。昨日のゲームではなんとホームランを含む6安打の大活躍でした。いやー本当に大爆発でしたよね。はい。さあ今日も好調を維持していけるんでしょうか。バファローズ0対0で迎える2回の攻撃です。さあ赤星さん、まずは出塁してチャンスを作っていきたいところです。打ちました。この打球はフライになっています。キャッチャーが落下点に入ります。この打席でシーズン本塁打記録更新。初球ボール。際どかったですよね。ボール先行です。入れました。ファールボール。ボールになります。ここは甘い球が来たら打っていきたいですね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。空振り。3ボール2ストライク。フルカウントになっています。打ちました。さあどうだ。この打球は落ちそうだ。ワンバウンドヒットになりました。打ったバッターは1塁蹴って2塁に向かう。バッターランナーは2塁まで進みました。これで9試合連続安打。ワンアウトランナー2塁となりました。さあまず1球目。初球ボール。
バッターの鈴木、今シーズンの得点圏打率は5割6分。2球目打ちました。この当たりはどうか、ヒットになった。三塁を回っていく、セカンドランナーホームイン。バファローズ1点を先制しました。センター前へのタイムリーヒット、1対0。バファローズ試合の主導権を握ります。期待を裏切らないバッティングを見せてくれました。ここで先制です。まあさすがという感じですよね。タイムリーで先制点を奪いました。バッターはウルクボ。前回のゲームはホームランを含む4安打を記録しています。当たってましたよね、バットが触れてましたからね。さあ今日もバッティングは好調なんです。ドカーンと大きな当たりです。高く入った、ホームラン。ツーランホームランが出ました。白球高々と舞い上がり、京セラドームのスタンドに消えていきました。真ん中に入ってきたストレート、しっかりと引っ張った当たりはフェンスを越えていきました。追加点が入りました。オリックスバファローズ3対0。今のバッティングご覧いただきましょう。いやー、ナイスバッティングですね。早いイニングからゲームを楽にできそうです。さあバッターは牧。この打席でホームランを放てば今シーズン30本。初球空振りです。ストライクになります。ノーボール2ストライクです。危ない球です。さあ勝負してくるのか。真ん中打ちました。大きな打球になった。これはどうか。真ん中左中間破っていきました。バッターランナーは二塁到達。これで4連打。ワンアウトランナー二塁となりました。打ちました。さあどうだ。この打球は落ちるか。どうだ。ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナーホームイン。バファローズ1点追加します。センター前のタイムリーヒット、4対0。バファロー期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。まあこうなってくるとチーム全体が乗ってきますよね。早くも試合の主導権を掴んだと言っていいでしょう。さあ一塁ランナーを返して点差を広げたい場面です。バッターボックスには新井、そして一塁ランナーは俊足の大石。どんどん走っていいと思いますね。本当にそうですよね。セーフ。初球打ち、これはどうか。センターへ抜ける。これでマルチヒット。ワンアウトランナー二塁一塁。さあそしてバッターボックスにはデイビス入ります。さあ追加点の欲しい場面。リードしてますが、取れる時に取っておきたいですよね。まだ安全圏ではないですからね。なるほど、そうですよね。3球目は何で来るか。引っ張った。サード取った。一塁送球、ツーアウトになりました。まあなんとか進塁打になりましたね。まあそして勝負強いバッターに回りましたから、チームとしてはここで得点しておきたいですよね。インサイド、ここは打ち上げています。最後はライトフライ、掴んで3アウトです。しかしこの回バファローズ先手を取りました。2回終わって4対0。バファローズの攻撃は、赤星さん、今日は打線が非常に頼もしいですね。ご覧になっていかがですか？そうですね、多少甘く入ったところは確実に捉えてる印象がありますね。本当そうですよね、甘い球を見逃しません。インコース決まった。いいまっすぐですね。はい、低めにストレートが決まっています。ワンボールツーストライクです。外外れてボール。インサイド落ちました。ファールグラウンドで掴んでワンアウトです。バッターボックス羽村、先ほどは見事なツーベースでしたよね。はい、ここも思い切っていってほしいですよね。期待しましょう。マルティネス、まずは先頭バッターを打ち取っています。アウトコースへ決めました。ノーボールツーストライク。この球は外れています。
打ちました。ここはフライになっています。ショートが構えます。掴んでツーアウトです。バッターボックス鈴木、先ほどの打席で先制のタイムリーを放っています。いやー、対戦金のタイムリーでしたよね。見事でしたね。打点を上げてチームも勝ってるんで、ここは余裕を持って臨めてるでしょうね。はい、この打席も期待しましょう。ツーアウトになっています。打ちました。またファウル。インコースボール。打ちました。センターに大きな打球。この当たりはどうか。センターオーバー。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。これでマルチヒット。ツーアウトランナー二塁。バッターボックスの古久保、今シーズン得点圏での打率は6割。打ちました。スタンド一直線。入った。ホームラン。ツーランホームラン。これで2打席連続のホームラン。初球でした。見事に弾き返した打球は大きな弧を描いてスタンドまで届いています。追加点が入りました。オリックスバファローズ6対0になりました。期待通りのバッティング、追加点となるホームランが出ました。いやー、打つべき人が打った見事なホームランでしたよね。またしても点が入りました。序盤で早くもリードを広げています。9番バッター牧。前の打席はツーベースでしたからね。今日はバットが触れてるようなんで、ここも思い切って狙っていってほしいですね。そうですね。バファローズホームランで得点を挙げています。大きく外れました。これが3球目。低めへの変化球は決まりません。打った。これもいったか。レフトオフ、センターオフ、入りました。ホームラン。ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。真ん中に入ってきたストレート、打ち返した打球は大きな当たりとなってスタンドに届いていきました。追加点が入りました。オリックスバファローズ7対0。見事な一発が飛び出しました。打順はトップに帰って大石、先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。いいところで打ってくれましたよね。はい、リードはしてますけど、この打席もしっかり集中していってほしいですね。そうですね。バファローズホームランで得点を挙げています。ボールになります。外に決まりました。ワンボールツーストライクです。見逃して三振です。スリーアウトチェンジ。しかしこの回バファローズ2本のホームランで追加点を挙げています。3回終わってファイターズ、これから4回の裏バファローズの攻撃です。さあマウンドに上がったのはクモ。甘い球だったんですけどね。ピッチャーが変わっての初球はストライクを取りに来るので狙ってないといけませんよね。そうですね。ファウルになります。打ちました。変化球に泳がされてセカンドライナーに倒れています。ワンアウトです。打席には3番バッターデイビス、先ほどの打席はサードゴロに倒れています。ワンアウトランナーありません。失投気味でしたがバッター見送ります。さあ3球目は何か。この打球は3球目打っていきましたがファウルグラウンドへの当たりでツーアウトです。バッターボックスには指名打者の小栗、先ほどの打席はライトフライに倒れています。ツーアウトになっています。スライダー外れます。外、これは外れます。しっかり捉えた。伸びていく。この打球はフライになっています。
4球目打っていきましたが、最後はセンターフライ掴んで3。5回の裏バファローズの攻撃、5番バッター九里、先ほどの打席はファールフライに倒れています。バファローズ攻撃が噛み合い、大量リードで5回の攻撃に入りました。赤星さん、ダメ押し点、そのきっかけを作っていきたいところですね。そうですね、ここで追加点が取れると相手は苦しいでしょうからね。確かにその通りですね。打ちました、センター下がっていく、下がっていく、ボールはフェンスまで到達しました。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは2塁到達、これでマルチヒット、ワンアウトランナー2塁となりました。切れていきます、ファウル、打った、うん、これは行くでしょうね。ぐんぐん打球は伸びている、伸びて突き刺さった、ツーランホームランが出ました。これがチーム4本目のホームラン。真ん中に入ってきたストレート、ジャストミートした打球は特大のアーチを描きました。追加点が入りました、オリックスバファローズ9対0、鮮やかなホームランを見せてくれました。打順は8番古久保、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。よく伸びましたよね、ナイスホームランでしたね。はい、ホームランの感触が手に残ってるでしょうね。はい、この打席も期待しましょう。バファローズホームランで得点を挙げています。今日はバッティング絶好調、3打席打ちました、これは浅いフライ、この打球はどうだ、切れるか、ファウルです。打ちました、これは大きい、伸びていく、大きな当たりが外野を襲っている、これはセンターの頭上を越えていきました。バッターランナーは2塁まで進みました。これで3打数3安打の猛打賞、ワンアウトランナー2塁となりました。これが1球目、初球打ち、打球はセンターへ、この打球はフライになっています。打順は1番に帰ります、バッター大石、先ほどの打席最後は見逃し三振に倒れています。さっきの三振はちょっと打った、高く上がった、これはどうか、ボールはそのままフェンスに直撃、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ、バファローズ1点追加します。フェンス直撃のタイムリーヒット、10対0、バファローズちょっと一方的になってきました。バッターは2番新井、バファローズこの回7人目のバッターになります。初球打ちファウルになります。バッターの新井、今シーズンの得点圏打率は5割9分4。2球目打ちました、このフライはどうだ、落ちるか、太田が掴んで3アウトです。しかしこの回バファローズツーランホームランで得点を追加しています。ここまでの試合展開ハイライトでご覧いただきましょう。1回の裏チャンスの場面、打ち返すも内野ゴロ、先制のチャンスを逃します。2回の裏先制のチャンス、7番鈴木、左中間へのタイムリーヒット、バファローズ先手を取ります。続く攻撃、ワンアウト1塁の場面、8番バッター古久保、2球目しっかりと捉えました、バファローズ2点を追加します。さらに続きます、得点圏にランナーを置いて1番大石、初球を叩いてタイムリー、バファローズ1点を追加します。3回の裏ツーアウト2塁の場面、8番古久保、甘く入った球を振り抜きました、バファローズ2点を追加します。6回の裏オリックスバファローズ、打順よくこの回はクリーンアップから始まります。デイビスバッターボックスに入ります。先ほどの打席はファールフライに倒れています。バファローズ攻撃が噛み合い、大量リードで6回の攻撃に入りました。バッターは DH 小栗、今日はまだ当たりがありません。さっきは取られはしましたけど、あわやという大きな当たりでしたよね、タイミング合ってるんで今度はやってくれるんじゃないでしょうか、期待しましょう。
まずはワンアウトを取っています。これも初球打ち、浅いフライ。この打球は落ちそうだ。ヒットになった。これでシーズン最多安打記録を更新しました。ツーアウトランナー一塁。打った。大きな打球になった。さあどうだ。最後はセンターフライ、掴んで3アウトです。ランナー出ましたがバファローズ得点には至り、お願いします。赤星さん、ここまで最高の形で試合を進めているでしょうね。そうですね、今日はもう本当に思うような展開になっていますよね。そうですね、ですからこのまま一気に勝利へという思い強いと思います。いい当たり、これは大きい、伸びていく、センター深いところ破っていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。これで4打席連続のヒット、ノーアウトランナー二塁です。これが初球、初球打ち、打球はレフトへ、ここは打ち上げています。レフト掴んでワンアウト。バッターボックスは9番牧、今日はホームランを放っています。前の打席はヒットになってもおかしくないような当たりでしたよね。バットは触れてるんで今度は何とかしたいですよね。期待しましょう。ワンアウトになっています。結局ランナーそのままです。バッターボックスの牧、今シーズン得点圏での打率は5割。打ちました。ショート取った。一塁送球、アウト、ツーアウト。打順はトップに帰って大石、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。頼もしいバッティングでしたよね。打点を上げてチームも勝ってるんで、ここは余裕を持って臨めてるでしょうね。はい、この打席も期待しましょう。ツーアウトになっています。インサイド落ちました。ファウルになります。打ちました。センターへ打球伸びる、ここはフライになっています。西川が掴んで3アウトです。ランナー出ましたがバファローズ得点はありませんでした。8回の裏バファローズの攻撃です。さあマウンドを任されたのは生田目、今シーズン19試合目の登板です。インサイド変化球決まっています。力のあるストレートですよね。外のストレート、空振り、力のあるボールでした。あっという間に2ストライクです。内野を抜けていきます。これで3安打猛打賞、ノーアウトランナー1塁です。バッターボックスには3番デイビス、先ほどの打席はサードゴロに倒れています。ヒットでランナーを一塁に置いています。バッターボックスには代打のドレイパー。まあここはしっかりつないでいきたいですね。ちょっとすっぽ抜けた感じです。引っ張った、取った、アウト、ワンアウトです。これは進塁打になりました。バッターボックスは4番小栗。大きくリードしてますけど手を緩めずどんどん攻めたいですね。初球打ち、センターの前に落ちました。ヒット、ホームに送球、セカンドランナーホームイン。バッターランナーは2塁まで進みました。バファローズ1点追加します。センター前のタイムリーヒット、11対1、バファローズ大量リードとなっています。バッターボックスは5番クリ。先ほどのヒットはナイスバッティングでしたよね。バットが触れてますよ。打ちました、高く上がった。ぐんぐん打球が伸びている、伸びてスタンドには届きません。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは2塁でストップ。バファローズ1点追加します。フェンス直撃のタイムリーヒット、12対1、バファローズなおもチャンスです。バッターは6番金村。まず際どいコースをついてきました。2球目は何で来るか、高めのボール、弾き返した打球はセンターへ、センター掴んで2アウト。バッターは7番鈴木。今日はここまでホームランを含む4安打を記録しています。いや絶好調ですよね。まあここも気を緩めず行ってほしいですよね。はい、さあ豪快なスイング打ちました。打球はセンターへ、西川が抑えて3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズ2点を追加しています。8回終わった。オリックスバファローズ打ちに打ちました。
大量リード、大量得点で勝ちました。赤星さん、京セラドーム大阪からお伝えしてまいります。パシフィックリーグ公式戦、オリックスファイターズ、マウンドに上がるのは先発の杉浦、バッターは水口。現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン、相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。初球ボール、レフトバックする、バックする、フェンス直撃、二塁へ送球する、バッターランナーは二塁まで進みました。先制のランナーが出塁していきます。ノーアウトランナー二塁です。さあ初球は何か、打ちました。渡辺一塁送球します。アウト、微妙なタイミングではありますが一塁アウトです。まあ積極的にいった結果ではあるんですけれどね。まあでも次のバッターチャンスに強いですから、どう打ち崩してくれるかが楽しみですよね。その期待に応えてほしいドレイパー、バッターボックスです。これが2球目、ノーボール2ストライクです。さてバッターのドレイパー、バッターとしてはどういう特徴がありますか。打ちました、大きな打球になった、ライト下がる、抜ければ先制ですが、ボールはそのままフェンスに直撃、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ。バファローズ1点を先制しました。フェンス直撃のタイムリーヒット、1対0、バファローズ試合の主導権を握ります。さあそして打席には小栗入っています。さあチャンスが続きます。まだまだどうなるか分かりませんから、もっと点を取っておきたいですよね。なるほど、そうですね。切りました、ファールボールです。バッターの小栗、今シーズンの得点圏打率は5割3分。打ちました、センターへ打球伸びる、この打球はフライになっています。ここはつなげておきたかったんですけどね。ただ次が勝負どころで頼りになるバッターなんでね、非常に面白いと思いますよ。打ちました、セカンド取った、一塁へ送ります。判定はアウト、スリーアウトチェンジです。しかしこの回バファローズ鮮やかな攻撃で先に点を取りました。2回の裏バファローズの攻撃、バッターは注目のルーキーブライアント。現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン、初球打ち、ヒットになった、先頭バッター出ました。バファローズノーアウトランナー一塁です。バッターは羽田、ヒットでランナーを一塁に置いています。さて好調バファローズはここまで、初球打ち、弾き返した打球はセンターへ、西川抑えてワンアウト。
バッターは注目のルーキー、古久保。現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン。ワンアウトになっています。打ったー！レフトに強い打球。ぐんぐん打球が伸びている。伸びて！これで9試合連続安打。ランナー3塁1塁となりました。バッターボックスの牧、今シーズン得点圏での打率は5割2分8厘となっています。初球打ち、ワンバウンドヒットになりました。セカンドフォースアウト。その間にサードランナーホームイン。バファローズ1点追加します。アウトの間に得点、2対0になりました。バファローズ2点リードとなりました。一塁牽制、一塁はセーフ。インサイド落ちました。これでマルチヒット。2アウトランナー2塁1塁。さあ、そしてバッターボックスには村上入ります。さあ、得点圏には追加点となるランナーを置いています。引っ張った、サード取った、一塁へ、一塁アウト、スリーアウトです。しかしこの回バファローズ1点を追加しています。2回の一さん、早い回に先制したということでバッターの気持ちにも何か変化はあるんでしょうか。そうですね、やはりね、攻撃的になりますからね、どんどんまだまだ打ちました。阿部アウト、ワンアウト。バッターは今日 DH に入っている小栗。先ほどの打席はセンターフライに倒れています。前の打席はいい当たりだったんですけどね、タイミングは取れてるんで期待していいと思いますね。期待しましょう。杉浦、まずは先頭バッターを打ち取っています。打ちました。同じようにセカンドゴロ、取った、ツーアウトになりました。バッターボックス栗、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。この回のバファローズ打線ですが早くもツーアウトになっています。ちょっと淡白な攻撃が続いてしまっていますよね。はい、そうですよね。2球目打ちました。ヒットになった。これでシーズン最多安打記録を塗り替えました。ツーアウトランナー一塁。初球は何で来るか。真ん中打ちました。このフライは切れそうだ。切れました、ファウルボール。ここはクイックがうまいピッチャーなんで、それを計算に入れて盗塁しないといけないですよね。ああ、そうですね。赤星さん、ここは走ってこないんでしょうか。いや、まだ分かりませんね。打ちました。高く上がった。この当たりはどうか。右中間真ん中破りました。ホームに送球する。ファーストランナー一気にホームイン。バファローズ1点追加します。右中間へのタイムリーヒット、3対0。バファローズ3点リードとなりました。今のバッティングご覧いただきましょう。甘いボールは逃しませんでした。甘くはなりましたけどね、それを見逃さなかった。素晴らしいバッティングでしたね。この序盤戦、徐々にリードを開いていきます。さあ、そして打席には田田入っています。さあ、追加点のチャンスです。まあ、早いうちから点差があると楽になりますから。初球打ち、左中間に強い打球。これはどうか。センター左へのヒット。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁です。バファローズ1点追加します。左中間へのタイムリーヒット、4対0。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。こうなってくるとチーム全体が乗ってきますからね。早くも突き放しにかかりました。バッターボックスは8番古久保。バファローズこの回2点を入れています。さあ、4点をリードし、なおもその点差を広げていこうかというところです。いや、見事な集中打ですね。どんどん続いて打ちました。痛烈、切りました。ファールボールです。バッターの古久保、今シーズンの得点圏打率は6割。打ちました、いい当たりだ。大きな打球になった。センター下が入った。ホームラン、ツーランホームランが出ました。これで3試合連続のホームラン。真ん中に入ってきたストレート、きっちり捉えた当たりはフェンスを越えてスタンドへ。追加点が入りました。オリックスバファローズ6対0になりました。ここ一番の集中力が光ります。
待通りのバッティング、追加点となるホームランが出ました。いやー、打つべき人が打った見事なホームランでしたよね。大きなリードをもらいました。バッターボックス、牧、先ほどの打席で打点を挙げています。まあ打点がついたのは良かったですよね。ここはいいところを見せたいですよね。期待しましょう。バファローズホームランで得点を挙げています。ボール先行です。変化球タイミング合いません。ボールになります。フルカウントです。ワンバウンドヒットになりました。これで5連打。ツーアウトランナー1塁。打順は1番に帰ります。バッター水口、今日はここまでマルチ安打を記録しています。今日は調子が引っ張った。これはどうだ。今度素晴らしい反応を見せた。これで3打数3安打の猛打賞。ツーアウト2塁1塁。切れていきます。ファウル。インコース詰まりました。取ってスリーアウトです。しかしこの回バファローズ連打連打打者一。これから4回の裏バファローズの攻撃です。さあマウンドに上がったのはクモン。今シーズン40試合目の登板です。昨日のゲームでは4イニングを投げています。さあ西さん、ここで出てきましたね。まあしっかり攻略したいですよ。そうですね。まあただ流れを変えられないようにしっかり攻めていきたい。外れていきます。さあ勝負してくるのか。打ちました。さあどうだ。この打球は落ちるか。どうだ。ヒットになった。一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット。ノーアウトランナー二塁です。バッターボックス小栗。まあ大きく差が開いてますけど、どんどん点を取りに行く姿勢でいってほしいですね。さあ大量リードですが、打ちました。右中間に強い打球。この当たりはどうか。右中間を深々と破るヒットになりました。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁でストップ。バファローズ1点追加します。右中間へのタイムリーヒット。7対0バファローズリードを7点に広げています。まず何を投げてくるか。このボールは見送るのが精一杯。ストライクです。痛烈な打球。これは入るでしょうね。入った。ツーランホームラン。これでシーズン本塁打記録を更新しました。低めでしたが打ち返した打球は大きな当たりとなってスタンドに届いていきました。追加点が入りました。オリックスバファローズ9対0。さすがクリーンナップという一発でした。打席には6番バッターブライアント。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。勝負強かったですよね。ナイスバッティングでしたね。はい、さっきのタイムリーで乗ってると思うんで、ここも期待できるんじゃないですかね。そうですね。バファローズホームランで得点を挙げています。最初は変化球できました。ここはストライクゾーン内のボールは積極的に打っていくカウントですね。なるほど。そう、打ちました。伸びていく。ここは打ち上げています。3球目打っていきましたがセンター掴んで2アウト。8番バッター古久保。先ほどの打席でツーランホームランを放っています。よく伸びましたよね。ナイスホームランでしたね。一発打ち上げました。これは浅いフライ。ここはフライになっています。うまく滑り込んで取った。いいプレーが出ました。しかしこの回バファローズ3点を追加しています。これから5回の裏バファローズの攻撃。バッターは9番牧。前の打席のヒットはしっかり捉えたいい当たりでしたよね。はい、今日は調子が良さそうですよね。そうですね。
バファローズ攻撃が噛み合い大量リードで5回の攻撃に入りました。赤星さん、ダメ押し点、そのきっかけを作っていきたいところですね。そうですね、ここで追加点が取れると相手は苦しいでしょうからね。確かにその通りですね。これで4打席連続のヒット、ワンアウトランナー1塁です。まず打ちをついてきました。ランナースタート、ヒットエンドラン、伸びる、飛び込んだ、ツーランホームランが出ました。これで6試合連続のホームラン。真ん中に入ってきたストレート、しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。見事な一発が飛び出しました。このドレイパー、ここ5試合で4本のホームランを含む活躍を見せていますが、バッティングの調子が上がっていると見ていいでしょうか。文句なしの活躍ですね。なるほど、ここはその好調さを見せたいところ。低めはこれは入っていました。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。ジャストミート、これは大きい、伸びていく、ライト深いところ破っていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。これで3安打猛打賞、ワンアウトランナー二塁となりました。まずはボールから入りました。打ちました、ライトが下がっていく、頭上ぐんぐんだ、ライト見送った、ツーランホームランが出ました。これがチーム4本目のホームラン。真ん中に入ってきたストレート、しっかりと引っ張ったあたりはフェンスを越えていきました。追加点が入りました。オリックスバファローズ13対0、頼れる4番の一振りでした。バッターは5番クリ、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。よく伸びましたよね。ナイスホームランでしたね。はい、ホームランの感触が手に残っ抜けていきます。これで3安打猛打賞、ワンアウトランナー1塁となりました。打順は6番ブライアント、先ほどの打席はファールフライに倒れています。バファローズアウトコース打ちました、取った、セカンド送球アウト、ここは送球が間に合い2塁フォースアウト。打席には7番バッター多田、先ほどの打席はセンターフライに倒れています。前の打席はヒットになってもおかしくないような当たりでしたよね。バットは触れてるんで今度は何とかしたいですよね。期待しましょう。ゲッツー崩れでランナーに打ちました、これもショートゴロ、ショート取った、一塁送球、一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズ2本のホームランで追加点を挙げています。5回終わって13対0、バファローズのリード広がっています。3回の裏、ツーアウトで一塁にランナーを置いて6番バッターブライアント、右中間へのタイムリーヒット、バファローズ1点を追加します。続く攻撃、ツーアウトで2塁にランナーを置いて7番バッター羽田、その初球をしっかり弾き返します。バファローズ1点を追加します。さらに続きます、ツーアウト2塁の場面、8番バッター古久保、3球目を捉えました。バファローズ2点を追加します。6回の裏、バファローズの攻撃です。一方ファイターズは、さあマウンドを任されたのは生田目、今シーズン20試合目の登板です。昨日に続いての登板となります。これは変化球に泳がされてファールグラウンドへの当たりでワンアウトです。打席には9番バッター牧、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ワンアウトランナーありません。打ちました、
浅いフライ、このフライはヒットになりそうだ。ヒットになりました。これでマルチヒット、ワンアウトランナー一塁です。打順はトップに帰って水口、今日はここまで4安打を記録しています。打ちました、高いバウンド、ピッチャーゴロ、二塁は無理、一塁送球、アウト、ツーアウト。打席には2番バッター村上、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。よく伸びましたよね。ナイスホームランでしたね。一発打ってリードもしてますんで、余裕を持って打席に立ててるでしょうね。そうですね。バファローズツーアウトにはなりましたが、ランナーを進めています。ボールになります。バッターボックスの村上、今シーズン得点圏での打率は、打ちました、打球はセンターへ、最後はセンターフライ、掴んで3アウトです。ランナー出ましたが、バファローズいいバッティングができているというバロメーターはどのあたりでしょうか。やっぱりタイミングが合ってるってことですよね。なるほど、今日はそのタイミングが抜群。打ちました、ストレートに詰まってワンアウトとなっています。バッターボックスには指名打者の小栗、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。よく伸びましたよね。ナイス、しっかり捉えた、伸びていく、ヒットになった。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。これで3安打猛打賞、ワンアウトランナー二塁となりました。打席には5番バッター栗、大きくリードしてますけど手を緩めずどんどん攻めたいですね。さあ終盤でこの点差ですが、まだまだ攻撃の手を緩めません。バッターの栗、今シーズンの得点圏打率は6割、ドカーンと大きな当たりです。入った、ホームラン、ツーランホームラン、これが今日2本目のホームラン。真ん中に入ってきたストレート、しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。追加点が入りました。オリックスバファローズ15対1、鮮やかなホームランを見せてくれました。バッターボックスには6番ブライアント、バファローズホームランで得点を挙げています。初球は変化球から入りました。打ちました、2球目打っていきましたが2アウトとなっています。打順は7番加田、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。2アウトになっています。初球打ち、これは大きい、伸びていく、この打球は落ちそうだ、これはセンターの頭上を越えていきました。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは2塁到達、これで4試合連続のマルチヒット、2アウトランナー2塁。打ちました、これはどうか、このフライはヒットになりそうだ、ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは2塁でストップ、バファローズ1点追加します。バファローズなおもチャンスです。打順は9番牧、先ほどの打席はライトへヒットを放っています。バファローズこの回7人目のバッターになります。2球目打ちました、さあどうだ、この打球は落ちそうだ、ヒットになった、セカンドランナー3塁回ってホームを狙う、セカンドランナーホームイン、バファローズ1点追加します。センター前へのタイムリーヒット、バファローズちょっと一方的になっています。打順は1番に帰ります、バッター水口、初球ボール。改めてお聞きします、この水口どういうバッターなんでしょうか。まあ、目の覚めるような速い打球を外野オーバーまで飛ばすことができる。引っ張った、近藤、一塁送球、一塁アウト、スリーアウトです。しかしこの回バファローズツーランホームランで得点を追加しています。バファローズのリード広がっています。8回の裏バファローズの攻撃、2番バッター村上、今日はホームランを放っています。前の打席はいい当たりだったんですけどね、タイミングは取れてるんで期待していいと思いますね。期待しましょう。バファローズ攻撃が噛み合い、大量リードで8回の攻撃に入りました。赤星さん、点差はあるんですけれども、先頭バッターとして役割をぜひ果たしてほしいところですよね。そうですね、点差があるからこそ丁寧に繋いでいくしかありませんからね。まずはこの先頭バッターを出していきたいところです。打った、センターに強い打球、この当たりはどうか、追いかけますが頭を越えました。
バッターランナーは二塁到達。今日4本目のツーベースヒット。ノーアウトランナー三塁二塁です。初球は何から入ってくるか。まず大きく外れてボールになりました。引っ張った、取った、一塁そのまま入ってアウト。打順は5番クリ。先ほどの打席でツーランホームランを放っています。よく伸びましたよね。ナイスホームランでしたね、一発打ってリードもしてますんで余裕を持って打席に立ててるでしょうね、打ちました。セカンド取った、一塁送球します。ツーアウトになりました。6番バッターブライアント、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ツーアウトになっています。バッターボックスのブライアント、今シーズン得点圏での打率は5割7分1厘となっています。素晴らしい数字ですよね。非常に打った、右中間に大きな打球、これはどうか、右中間破っていきました。サードランナーホームイン、そしてセカンドランナーも三塁回って今ホームイン。追加点が入りました。オリックスバファローズ、右中間へのタイムリーヒット。バファローズなおもチャンスです。ファイターズピッチャーが変わります。右バッターが続く場面でマウンドに上がるのは金子千尋。さあマウンドに上がったのは金子千尋、今シーズン23試合目の登板です。さあまず1球目、初球空振りです。見送ります。大きく外れてボールになります。ツーボールツーストライクです。インサイド落ちました。このフライはどうだ、落ちるか、ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナーホームイン、二塁タッチはアウト。しかしこの回バファローズ3点を追加しています。バファローズのリード広がっています。オリックスバファローズ打ちに打ちました。大量リード、大量得点で。京セラドーム大阪からお伝えしてまいります。パシフィックリーグ公式戦、ファイターズマウンドに上がるのは先発の吉川。水口打席に入ります。現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン。さあここから初回の攻撃になるわけですが、西さん、初球打ちヒットになった。先制のランナーが出塁していきます。ノーアウトランナー一塁です。バッターは新井、前回のゲームで猛打賞を記録しています。いやー固め打ちでしたよね。はい、さあ今日も好調を維持していけるんでしょうか。ヒットでランナーを一塁に置いています。さて好調バファローズはここまで連勝を伸ばして首位です。一方のファイターズは5位です。ファーストランナースタート、ヒットエンドラン、阿部アウト、ワンアウトです。これは進塁打になりました。さあそしてバッターボックスにはデイビス入ります。頼りになるバッターに回ったんでチャンスを生かしたいですね。高め打ちました。さあどうだ、このフライはヒットになりそうだ。ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ。バファローズ1点を先制しました。1対0バファローズ、試合の主導権を握ります。期待を裏切らないバッティングを見せてくれました。ここで先制です。
まあさすがというところですよね。理想的なゲーム展開となりました。さあそして打席には小栗入っています。さあチャンスが続きます。まあここはつなぎましたんで得点差を広げておきたいですね。なるほど。初球打ち、この打球は落ちそうだ。ヒットになった。セカンドランナー三塁を回った。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁でストップ。バファローズ1点追加します。右中間へのタイムリーヒット、2対0になりました。バファローズ2点リードとなりました。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。こうなってくるとチーム全体が乗ってきますからね。初回から徐々にリードを広げています。今いい流れが来てますから、得点するならここですね。まあいい場面でいいバッターですから非常に期待が持てると思いますね。はい、その期待のかかる栗バッターボックスです。バッターの栗、今シーズンの得点圏打率は6割1分4厘となっています。すごい数字ですね。ここもやってくれると思う。引っ張った、ライトへ打球伸びる。ここは打ち上げています。ライト、セカンドランナータッチアップ。この打席でシーズン本塁打記録更新とはなりませんでした。バッターボックスは6番金村。バファローズこの回2点を入れています。さあ先制に初球打ち、ここはフライになっています。吉川が掴んで3アウトです。しかしこの回バファローズ見事な攻撃でした。ゲームはこれから2回の裏に入ります。7番から始まるバファローズの攻撃、バッターは鈴木。現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン。バファローズリードで迎える2回の攻撃です。西さん、まずは出塁してプレッシャーをかけていきたいですよね。まだ序盤ですからね。相手の打線を考えるとひっくり返さ、真ん中打ちました。先頭バッター出ました。バファローズノーアウトランナー1塁です。バッターは注目のルーキー山下。前回のゲームでは4安打を記録しています。打撃好調でしたよね。さあ今日もバッティングは好調なんでしょうか。ヒットでランナーを一塁に置いています。打ちました。ファールグラウンドで掴んでワンアウトです。バッターの吉田、ここのところ5試合で打率は8割を超えていますが、バッティングの調子が上がっていると見ていいでしょうか。試合前に話したんですけど、本人も今はボールがよく見えていると。2球目打ちました。この当たりはどうか。ワンバウンドヒットになりました。ファーストランナーセカンド回って3塁に向かう。バッターランナーは2塁到達。これで5試合連続安打。ワンアウトランナー3塁2塁。これが1球目。初球空振りです。バッターボックスの水口、今シーズン得点圏での打率は6割1分2厘となっています。クリーンアップ打っても。3球目打ちました。3塁へ送球する。サードランナーホームイン。バファローズ1点追加します。センター前へのタイムリーヒット3対0。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。こうなってくるとチーム全体が乗ってきますからね。早くも流れを確実なものにしようとしています。2番バッター新井。バファローズこの回1点を入れています。さあ3点をリードし、なおもリードを広げるチャンスです。まあこのままここもしっかりつないで得点に結びつけてほしいですね。さあここもつないでいけるか。中間守備で来てますから、どの塁に送球するかの一瞬の判断が重要になってきますね。なるほど、そうですか。打ちました。渡辺二塁そのまま入ってフォースアウト。一塁転送はアウト、ダブルプレー。しかしこの回バファローズ1点を追加しています。2回終了3対0、バファローズのリード広がっています。西さん、早い回に先制したということでバッターの気持ちにも何か変化はあるんでしょうか。そうですね、やはりね、攻撃的になりますからね、どんどんまだまだ打つと思いますよ。ではそのあたり注目していきましょう。打ちました。レフトに大きな打球、伸びていく。どうだどうだ、レフトオーバーのヒットになりました。バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット、ノーアウトランナー二塁です。いいところへ決めてきます。ストライクです。大きく外れてボールです。
低めの変化球でカウントを稼ぎます。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。アウトコース打ちました。この打球はフライになっています。渡辺抑えてワンアウト。まあここは繋いでおきたかったんですけどね。ただ次は勝負強いバッターなんでね、期待していいと思いますよ。